皆さんこんにちは、ジャスタウェイです。すいません、このイヒヒは僕のあの登場シーンなんで、ぜひお許しください。すいません。はい、ということでですね、今日は金曜日なんですけども、明日開催される、あ、そうですね、何の動画か言ってませんでしたね。すいません、競馬予想動画を上げておりまして、はい、今日は金曜日なんですけども、明日土曜日ですね、阪神競馬場で行われるアーリントンカップの、はい、競馬予想を立ててみました。まだですね、オッズはね、発表されてないんですけども、出生表なかなか言えないですね、これね。まあ、もうっていう言葉が出てこないですね、もうね。はい、まあ、そういう表がね、もう出てたので、ちょっとそうですね、過去の戦績から勝手に選んでですね、この馬だろうっていう馬を、はい、ちょっと予想を立ててみました。はい、ということでいきます。こちらです、僕の予想を立てた大間さんはこちらになります。はい、こちら6番タガノグランパから僕はアーリントンカップ勝負したいと思います。まあ、選んだ理由っていうのは、まあ、前走500万下でですね、まあ1着になったのと、前々走がラジオ日経賞だったなんか、そうですね、じゃあ違うかな、新山記念ですね、新山記念で3着になったっていう実績が、はい、ございます。で、こちら赤印の10番ってこちらミッキーアイルっていう馬なんですけども、まあこちらの方がちょっと断然強いんですけども、今回は、うん、ちょっと連勝はなるかなと、まあ根拠はないですけどね。僕もまあ6番にした根拠はっていうのも聞かれたら、ちょっと詳しくは説明できないんですけども、もう、はい、単なる予感としてですね、もうかけてるだけでありまして、はい、それで今回は6番タガノグランパから勝負したいと思います。まあ正直ですね、まあタガノグランパにした理由っていうのは、まあ今とりあえず前のね条件戦を勝ってですね、まあ勢いに乗ってるということで、まあその前のレースもですね、新山記念とラジオ日経賞、まあ一応なんていうんですかね、入着までは来てるんで、まあそろそろ彼にも、はい、一つね、いい結果が出るんではないかと思いまして、はい、この子に僕は全てをかけてみたいと思います。いやいやいや、全てはもうね、いろいろとございますけども、全てを託してみたいと思います。はい、あ、すいません、もう一回出しますか。ですね、買い方はまあ3連単ですね、3連単から1着固定の5、7、9、10で3連単フォーメーションじゃないな、これが、はい、3連単流しですかね、はい、これで流していきたいと思います。はい、まあ僕結構馬かけるときは流しっていうのは、まあ、例えば1着を固定して、残りをこうなんかこう合わせるっていうか、まあ、1番だとしたら 2,3,4,5,6,7,8 ってこう流して買うみたいなね、はい、まあその逆もありますけどね、2着固定でこうガーってくる場合もありますけども、僕って結構そういう買い方をしちゃうんですよね。で、まあ、いざレース始まって、で、ゴール前来てゴール終わって見てみたら、縦目ってやつですよね、よく言う 1着の1番から 2,3,4,5,6 ってかけてるんですけども、1着1番が来なくて2番3番が来たりとかね、結構僕の予想ってなんかそういうなんか残念な予想動画なんで、はい、まあでも、もし僕のこの予想で役立てていただけるなら、ぜひ、はい、もしよければこの一つを買ってみていただくのも面白いかとは思いますけども、ぜひよろしくお願いします。はい、はい、ということで、すいません、ちょっとですね、喉の調子がですね、ちょっとおかしくなってきちゃいましてね、はい、ちょっと部屋がね、もうね、乾燥してるかもしれないですけども、ちょっとまあ頑張って声出して応援してみたいと思います。はい、それではすいません、以上ジャスタウェイ競馬予想動画でした。あ、順調系とかってね。はい、ではすいません、また明日お会いしましょう。お疲れ様でした。